はい、どうも、じゃ、今日ね、非課金アンチに物申す。動画ね、をちょっとね、ちゃんと俺が話していこうと思います。俺別に非課金のアンチじゃないんだよ。俺非課金の物真似をしてるだけあって、それだけで非課金のアンチかって言ったらそうじゃないわけだよ。俺非課金の動画見てるから、ちゃんと真似できるわけだってね。君たち、ね、俺を叩いてるけど、俺も君たちと同じ信者であるってことは間違いない。で、なんでこんな動画をちょっと上げたかっていうと、まあ一つ目ね。非課金の言ってることが結構正しい。僕の仕事は YouTuber は別に読んでももったいなくないと思う。なんでかっていうとね、もうこれ何度も言ってるんだけど、動画投稿っていうのは本当に、毎日上げて諦めなかったらそれに再生回数は稼げるし、それなりに伸びてくると思う。全員ね、俺だって150万再生達成できたわけだし、だから本当は諦めないでほしいと思う。コメント欄でキモいしね、絶対みんな書かれてると思うんだよね、ヒカキン。信者の子供たちもそうだし、みんな書かれてると思う。だけど、そこでみんな、クソがって言って怒ってやめちゃうんだよね。やめなきゃいいんだよ、それは。頑張って続ければ、それで道がね、見えてくると思うんだよ。だから頑張ってほしいと思う。僕は頑張ってほしいと思うよ。あと二つ目、ヒカキンアンチだっていう人は言われるんだけど、ヒカキン面白くないから見ないって言って、あいつ、楽して稼ぎすぎだって言うけど、楽してないぞ、ほんと。YouTube で食っていこうと思ってるわけの本人や。もし YouTube で収益上がらなかったらどうしようっていう不安というリスクを背負って生きてるわけ、ヒカキンさんは。な、君たちなんて どこか会社に雇用されて、会社に守られながら、リスクゼロで生きてるわけじゃん。な、だからヒカキン叩く、ね、権利はないと思うよ。リスク背負って生きてる人間を叩くっていうことを君たちは偉大な人間じゃないと思う。リスク背負うってことはね、なかなかできないし、やっぱりね、リスクを背負って頑張ってると思うね、YouTuber は。本当に。柴田さんだってそうだよ。リスク背負って YouTube で飯食ってるわけだし。みんな何かしらリスクを背負ってんだよ。そう。そのリスク背負ってる人間に対して文句ばっかり言うやつが、本当に YouTube には。お前さ、俺にキモいしね、働けって言うけど、なんかリスク背負ってんの？俺すごいそれ思う、最近 YouTube で。何のリスクも背負ってないね、すっとこどっこいが、な、コメント欄で大声はしゃいで騒ぐことが YouTuber のやることかってね、ほんとすごい思うよね。な、ノーリスク、ノーリターンのやつが大騒ぎすぎだよね、ほんとに。うるさいって感じ、ほんとに。黙っとけばいいのにって感じだね。まあほんとにね、ムカつくね、ノーリスクのやつが騒ぐと。もうちょっとさ、もうちょっと君たちもリスク背負って頑張ってくれって思う。人に文句言う時間があった。ノーリスクのやつが騒ぐんじゃねえ、こらって感じだよね。だからそれすごい言いたかった。でもね、今日はここまでにしときます。おいしいって感じ。